討論、本田圭佑、J クラブに企業名を入れられるようにすべき。サッカー元日本代表の本田圭佑が10日、自身のツイッターを更新し、J リーグについての思いをつぶやいた。J リーグ、サッカークラブに企業名を入れられるようにするべき。地元に根付いたクラブにしたいという構想はわかるけど、事実としてほとんどのクラブが親会社やスポンサーがいないと経営が成り立ってない。お金を広告費として出しやすいようにルールを変えるべきと、持論を綴った。これは正しい。楽天神戸ゴールデンイーグルス。トヨタグランパスみたいなね。トヨタだけは、これはトヨタ氏もトヨタと言って逃げられる。別に企業名入ってても地元密着できないわけじゃないしな。それ、J リーグ発足時に廃止したんだよね。そもそも明治安田生命 J リーグなのに、どの面下げてんなって話だよね。J リーグの親会社の方が有名企業多い。小さい企業多すぎてごちゃごちゃしそう。J リーグ金なさすぎよな。浦和レッズってもら企業名入ってね。東京ヤクルトスワローズが最適解ってこと？ FC 東京ガス。白幕コース。メルカリアントラーズとかクソ弱そう。FC2、ファンサ、東京。